ちょっと意味がよくわからないです。吸収されてますけど。メデューサ様の中に宇宙が広がってますが。じゃーん。ちっちゃんもなかなかいかつーい。うさ。お兄ちゃん。そうなの？メデューサさん追い詰めてんのこれ。あーなるほど。EP は？EP 回復してくれよ。なぜ EP を回復してくれない。びっくりするわ。EP 回復してほしかったな。八角音楽なら流れてるけどな。モデルポーズ使う？いやでも造園がいるわけじゃないしな。うーん、皆さんの釣りもいい？黒目みたいに。あんまり雰囲気変わってないんだけど。特大ダメージで。あんまダメージなかったな。気合い入れなさい。切磋琢磨とはこういうことか。あ、でもその、弱点はそのまんまなんだ。エリーちゃん出してないから、エリーちゃんちょっと今のうちに出して。俺が交番だと。私の出番ね。全員終わりにするわ。我らの力を見せてあげよう。全員に一通り出番をね。ああ、聞くじゃん。楽んだ。あ、ポックブレスもいいな。ポックブレスにしよう。はいよ。ポックブレス。翼、いつでも行けるわよ。どうしよっかな。いやー。一回アイテムで。EP 回復しとこう。チャクラドロップ任せて。闇ブレス。あ、そうだ、あれだな、いつきくんの技なんかすごいやつがまだ来てないから。あ、いった。デックンダストーンまた使わなきゃな。避けられる？ダメでした。みんな無事か。メデューサもお一人だからさ、あれだよね、セッションとかもないからそんなに強くないよな。まあそれ、あの、なんだっけ、全体攻撃が、全体攻撃じゃねえわ、炎上がめちゃくちゃ強いけどね。これはアイテムかな。あんまり助かった助かった。一回一回の EP 消費が激しいから。どうしよっかな。守りちゃんがいいって書いてあるんだけどな。ちょっと個人的に守りちゃん怖いんで、遅いんだよな、守りちゃんって。トーマくん、ね、やってもトーマくんはトーマくんであれか、あれしかすることないのか。仕事に遅れねえようにな。ここでテトラカーン。任せろ。あう、よし。EP が大変なことになってたわ。オッケー、これガードできんぞ。イエーイ。反射だーい。自分の尻尾に当たってる意味がわかんない。あ、もう、あ、バカメディストマル、バカミラージュアタック、いけるぞ。ここは、メツリューモンどこ行った。メツリューモン、いいね、テトラカーンいいじゃん。次だ。無理はするなよ。いやでもテトラカーンね、一回79ってすごい使うよね。なんだ、マイザスとく？いや、テトラカーン、もう一回やっとこう。いいね。テトラカーンして、いつでも行けるわよ。君で回復入れよう。チャクラゾロ。でも一回分か。まあ、一回。いけるいける。これね。助かった。マハジオダイ。なるほど、そっか。ダイ。あ、エナジードレインってしまった。EP 取られました。一緒に行こうクロム。おう。あー、なるほど。次ね、攻撃来るんだよね、でかいのが。次来るから神竜のカゴ使っとく。いけるいける。お兄ちゃん。あ、おう、チキちゃん。私が守る。
で、負けない。メビウスを倒して故郷に帰るの。よっしゃ。ティアラハン。任せて。よし、まだいける。完全掌握。からの。EP 全部回復のやつ。じゃあグラポットこれだけなのか。まあ6個しかない。こいつで決める。一桁しかなかったか。これこれを回避したかった。いちいち猛将が長いよメリッサは。わーお空爆だー。落としてやー。しかも2回攻撃してくる。落とし落とし。滅竜も。ナイスセンス。ヒットポイント回復。あとは任せた。よろしく。オーライ。助かった。お願い。スペラー。今だ。何かけろ。ぶちかましてくれ。ずっと命中。もう一頑張りだよ。どうしよう。クラップトラック使っとくか。あ、もしくはあれだな。マハブフで EP 溜まるんじゃないかな。任せて。キュッキュ地味。信じてるぜ。こっからのつなげる。あれが任せた。ぶちかましてきなさい。次。思った以上に来なかったな。見せてやろうぜ。だったらラップラ。助かった。任せろ。マハザンダイン。これはつばさちゃんがやばい。思ったほどダメージなかったか。おお。クロム。俺に力を貸してくれ。おう。と。よし。切る。続いてください。びっくりした。頼んだのよ。ラッシュと痛かったな。今よ。困りました。まだまだ大丈夫。ここはメディアラハン。いけるいける。任せて。いつき、勝てるか。まだまだ。しゃあ、どんどん行くぜ。ここでのテトラターンよ。はあ。来い。あ、いや、ミロブレスでした。サーフェンした。尻尾と置き場が来ればよかったんだけどな。わお。防御力下がっていく。あ、エナジードレインだ。あー、いつきくんがドレインされました。けど、神竜の加護は使います。いけるいける。やったね。神竜の加護使えるので、チャクラやった。中回復で助かった。中回復でいいね。これだ。中回復フォルトナ魂で見せてやろうぜ。でくんだでくんだ。ありがとう。任せろ。オッケー。DS 入れとやらは飛ばしたい。飛ばせないんですけど。なんでメリウス様、モーションが長い、演出が長い。どう見ても空爆です。ありがとうございました。余裕余裕。ロック。その調子だ。いつき。うん。ありがとう。では滅竜も。セッション行けるぜ。アシテンク？アイスもできるし、一石二鳥。黒のキーや。任せるわ。次。ぶちかましてきなさい。やりました。俺らのコンビネーション。君の方が先。見せてやろう。君の方が先か。あ、槍も効くの？その技でいきましょう。ああ、そうだったんだ。槍効くんだ。でもその前に君に関してちょっとあれ、EP 回復をしてほしいので。いや、じゃあどうしよっかな。やった。チャージ、あ、チャージなかったの。君チャージねえ。いいね。いや、ちょっとカインと訓練したんだぜ。ピー、増やしたいけど思ったより増えないな。任せるわ。行って。ぶちかましてきな
さすがに、さすがにポイシャエナジーなんちゃらが来たら、まあドンマイけるドンマイ。このままちょっと押し通れんかな。全員で押し込めんかな。メギドラオン、おお。しっぽ、ブロックせんのかい。この姿で情けない戦いはできない。クリューもさすがにこれは SP 溜まると思うから、ガンガンやっといて持って気合い入れなさい。絶対逃がさないから。いや、これ自分で回復してもらって、私のやりさばき、ワンチャンこれで。あー、いつくんとのタッグだったら、タッグじゃね、あれだったら完璧だったのにな。それだったら完璧だったのにな、いろんな意味で。メリウス様お言葉なしか。ちょっと楽しみにしてたのにな。あのね、肘ついて頬杖してねみたいな、そんなメリウス様を楽しみにしてたのにな。大変なことになってますけど。終わった。君は元に戻らんのかい。勝ったのか俺たちが。うん、ついにメディウスに勝ったんだよ。みんなすごいよ。やったやったよ、イツキ君。マジかよ、俺たち世界を救っちまったぜ。なんかこの場所にいるとそんな感じ全くしないんだけど。やりました。晴れ渡ってくれよ。こんなのハリウッド的に当然よ。負けるなんてこれっぽっちも思ってなかったんだから。新しい英雄団の誕生ね。一気軍大丈夫なの、その状態から解除して。英雄なんてそんな、勝てたのはみんなの力があったからだし、それに英雄王が。あ、出てきた。よかったよかった。それ抜けたらちょっとまたいつきくん死ぬんかとちょっと不安になったよ。あ、魂が帰ってく。マルス様お言葉はないの。マルス様で言ったらあれだけ。ありがとう、あなたがいなかったら俺は試練し損なっただけだよ、ね、マルス様。その場所でこの音楽。はいはい、しんみりするのはそこまで。せっかく暗黒竜を倒したんだもの、今日は舞子さんのおごりで祝勝会よ。さすが舞子さん、太っ腹。ところでイドラスフィアはこのままなんですか。キちゃん、チキ、どうかした。ううん、なんでもない。動画一旦切りたいんですけど、区切りどころありますかね。どうびっくりした。急に星が降ってきたからびっくりした。セーブさせて。オッケー。次回はエピローグをやっていく。まあバトルとかはないんですけど、会話してエンディング見てっていう感じになると思います。それでは今回はここら辺で切らせていただきます。ご視聴ありがとうございました。